どうも、ベトナム在住のみきつです。今日はね、このスーパーカブ、クランクケースの方をね、綺麗にしていきたいと思います。これね、クランクの方、加工部屋に持ってって、確認してみたんですけども、そのまんま使って問題ないよって言うんでね、オイルだけ塗っておきました。まあまあ問題なさそうですね。そんで、これだ。クランクケースの方ね、軽く掃除したんですけども、まあまあ黒くなってるところがあって、このまんまでもいいんですけどね、綺麗にしていきたいと思います。今の状態はね、こんな感じですね。こっち側なんかはね、ちょっとしか汚れてないんですけども、まあまあこっち側が黒くなってます。クランクケース綺麗にするのはね、またメタルクリーン使うんですけども、私はね、もうこれ何回目かな、もう何度も使ってはね、取っておいた液体、多分もうクランクケース今回で4回目とか5回目だと思うんですけども、まあまあ今回のやつはね、汚れもそんなにひどくないんで、これ使ってね、落とせると思います。じゃあ作業開始というか、その前にこいつを温めなきゃいけないんだな。このヒーターでね、温めます。このヒーターね、案外温まるの早いんで、しばらくこれで置いておきます。温度がね、60度になったんで、ちょっと59度ぐらいでしたけど、クランクケース入れていきます。こいつは電源を切るんだな。うわ、ちょっと高さが足りんかったか。温度冷めちゃうけどいいでしょう。これね、アルミは6時間以内しかつけれないって書いてあるんですけど、まあまあ2時間ほどねつけて、高圧洗浄機で洗っていきたいと思います。これ2時間経過したんでね、取り出して高圧洗浄機で洗いたいと思います。汚れがね少なかったんで、もうこの時点で綺麗ですね。一番汚れてたのはこっち側。あ、もうそこそこ綺麗ですね。じゃあ下に持って下ろします。それじゃあね、洗っていきます。もうすでに十分綺麗ですけどね。こんな感じでね、かなり綺麗になりました。反対側もやってきます。こんな感じでね、綺麗になりました。かなり綺麗になりましたよ。ベアリングが錆びないようにね、エアガンで水飛ばします。
っとまだ完全に取り切れてないんですけどね、オイル先にさしておきます。とりあえずオイルはさしたんでね、これで大丈夫だと思います。ここもね、オイルさしとかないと、ここは鉄だから錆びるんだ。クランクケースの方ね、乾燥させて2階に持ってきました。かなりね、綺麗に取れました。この使い古しのメタルクリーンね、まだまだ使えそうです。こいつはまたね、容器に入れて保管しておきます。今回ね、これ元の状態もそんなにひどくなかったのもあるんだけども、かなり綺麗になりましたね。メタルクリーンはね、なかなかいい洗浄剤だと思います。あんなに使い回すと、そろそろね、メーカーの方に、営業妨害だって怒られそうですけど。まあまあいいもんですね。で、ベアリングも全然動きは悪くないし、ね、これを使っていきましょう。そんで、反対側も綺麗だけど、こっちのね、オイルシール取り忘れたんですよ。後からでもいいかな。これね、まだまだ十分使える感じではあったんですけども、ね、一回エンジンばらしたらもう交換しておいた方が気持ちいいですからね。オイル漏れ起こすとね、後からまた磨くじゃないや、交換するのが大変なんで。さて、それでちょっと平面出しだけやっとこうかな。ここの面は綺麗なんだけどもね、ちょっと、サンドペーパー使ってね、ガラスの上で磨いておきます。サンドペーパーね、用意して、オイルを塗って、ちょっとスリスリやります。こんな感じかな。ね。軽くでいいかな。こんな感じでいいんじゃないかな。あんまりウエス使うのは良くないよね。なんでね、今日はここまでにします。それではまた。